かない、手抜かない、でこの後はみんな同じです。小さな僕たちだけだから全部繰り返しになります。でその後誹謗中傷を許さないバージョンと2つ続けて歌い、はい、ご丁寧なですね、皆様、クリアしたでございましょうか。いただきます。嘘の方と許さない、嘘の方と許さない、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 もう言っちゃいますか、エンディングですか、あ、そうですか、わかりました。じゃあ皆さんね、MX に伝えよう、伝わるかどうかわからないと思って伝わらないんで伝えましょう。聞こえてますか、 MX さん。MX に伝えよう、伝えよう、小さな小さな僕たちだけの、あの青い空のように澄み切った心になるように、あの青い空のように澄み切った心になるように。ありがとうございます。はい、じゃあ後半頑張っていきましょう。今度は最後にして、たくさん話してくださる人もいるので、回していきたいと思います。どうもジョニーさんでした。ありがとうございます。についてはこの間山城教授さんが来られた時も非常に問題だとみんなで止めていかなきゃいけないと話をされていました。で、競合罪、テロ行準備罪という名前なんですけども、まあ、テロで問題になるような殺人とかあるいは爆発物を準備するっていうようなものはもうすでに準備罪があって、わざわざじゃあなんでさらに競合罪ですね、しなきゃいけないのか、その中に比較的、まあ、軽い罪も、その共謀罪の対象に入っていて、でその中に威力業務妨害というのがあるんですね。で山城さんが、逮捕拘留された口実となっているのがその威力業務妨害だから、辺野古の新基地建設の業務を、妨害したと。でその時に、山城さんが東京新聞のインタビューに答えていて、その、まあ、単にその妨害したというだけではなくて、その妨害に際して、まあ、なんていうか共謀したと、共謀を図る行為を行ったということが、既に問題されていると。でしかもその共謀というのは例えばゲート前で、山城さんがその、説明をしたと、もうこれがもう競技になった。でそれに対して周りの人たちが拍手をした。でそれでも賛同したというふうになされると、でそれでも共謀が成立してしまうようなそういう動きをされたというふうにして、まあ、その共謀罪の先取りがもうすでに沖縄で行われているということを非常に危惧を、されていました。でこの、まあ、本大臣はですね、まあ、その市民、一般市民がこの処罰の対象にならない理由として挙げているのが組織的、
犯罪集団にしか処罰の対象にならないんだということを強調しています。ただ、その一般の団体が、組織的犯罪集団に一変することはあると、いうことは認めていてですね、そうなると、どの一般の団体もいつ組織的犯罪集団に一変するかもしれないというふうになると、捜査の対象には、入る。で、捜査の対象に 入らない一般の人が捜査の対象に入らないというふうには本大臣も言ってないわけですね。で、そんな形でその監視社会が正当化されていくということが大きな問題だというふうに思います。で、その監視の対象には、この MXTV も含めてマスコミも入ってるわけで、マスコミの報道の自由、あるいはマスコミとして、国民の人権をどう守っていくかということについて制限が加えられる可能性が非常に高いというふうに思います。それで、マスコミたちもこの共謀罪については反対を表明しているということだと思います。だから MXTV もですね、ちゃんと、こういったものが自分たちの手足を縛る、首を縛るということをぜひ、考えて、きちんと対応していただきたいというふうに思います。それすみません、今日来た大きな理由はですね、来週17日に北上さんを迎えて、防衛省交渉を行います。これぜひ参加していただきたいんですけども、今その防衛省が、防衛省防衛局ですね、辺野古の護岸工事に着工するという作業を進めています。ただこの護岸工事の着工に関しては大きな問題があってですね、要は今沖縄県県が、県を挙げてこの工事に反対している状況ですので、その前の中山知事時代に承認した範囲でしか工事ができないんです。もうこれはもう法的にそうなっていまして、で中山知事時代に承認したこと以外のことをやろうとすると、改めて知事にその変更の申請をして承認を得なきゃいけない、ところがそれは当然、小山さんは拒否をするわけですので、本来なら、中山知事時代に得た範囲でしか工事ができないということになるんですけれども、ところが中山知事時代に得た範囲では工事はとてもできないんです。一つその美写川っていう川を突き替えなきゃいけない、それを どこから、放出するかについて、今のやり方ではとても無理だということはもう分かってるわけですけども、変更ができないということになってますし、それから今現に行われようとしているその、護岸に石を落とそうと、石を落とす動きをすでに始めたわけですけども、そのためにダンプで石を運ぶ、道路を作ってます。で、道路っていうのは、鉄の板を並べてそこにダンプを通すわけですけども、で実は防衛局はこれは道路だとは認めてないんですね。道路ではないと、ただ鉄板を並べただけですというふうに言っています。というのはこれ道路と認めてしまうと、もともと中山知事時代に承認を受けた、書類にはない、道路ですので、改めて、変更の手続きをしなきゃいけない。でもそれは小原さんを拒否すると、だから道路ではないと言い張って無理やり、石を運んで、そして、石を投入してというような形で、もうすでに、違法工事が行われているというのが現実です。ぜひ MX でそういった問題をぜひきちんと検証して報道していただきたいと思います。で、その点そういった問題もろもろありますので、ぜひ来週の水曜日ですね、防衛省を呼んで、しっかりと、問いただしていきたいと思いますので、ぜひ皆さんご参加いただければと思います。よろしくお願いします。可能でしたらばお願いしたいと思います。
今実は解説チラシという黄色い2つ折りのやつをお持ちの方もいると思うんですが、毎週1000粒ぐらいの規模で吸ってそれなりに皆さん受け取ってくださり、あと自分のところで待つよって言って沖縄の方にも合わせて全部今送っているような形です。でぜひ皆さんにも今日ある分は持って帰っていただきたいと思うんですが、そういった印刷代と、あと実は今初めて発表しますが、6月の22日にまた2回目のデモをやることにしました。でそれはコラボ本から赤坂見附まで DHC シアターとかボーイズとか番組を作ったところに今まで行ったことがなかったんですが、そこを回りながら、そこにテレビの制作会社も赤坂界隈は多いので、用紙に基づいてきちんと取材をしてテレビを作ってくださいってことをサウンドカーで、なんとサウンドカーでですね、派手に、M さん、いつも来てくださる M さんの三振演奏を交えながらやるつもりです。でその実は準備もあるためにちょっとお金がかかるので、今まであんまりカンパ持ってたってお願いしてなかったんですが、今日から3回ぐらいちょっとお願いしていこうかと思うんですみませんが、ご協力お願いします。そうしたらお話をしていただけそうな方、カンパは、あとお祝いで結構なんですが、今沖縄どんどん大変になってと思ってたら、日本も大変になってしまいました。結局沖縄で起きてることは日本で東京でも起きるって言ってたんですけど、本当に強豪罪とかがもうすぐ成立してとかいうことで、本当に大変な時代になってきたなと思うんです。あと東京 MX テレビのようにデマを隠し犯でこう拡散するメディアって、いやぜひぜひ反省してほしいですね。はい、ちょっと短いですけどおしまいです。ありがとうございます。こちらは皆さんなんかいろいろ、カンパ終わったのでかでしょうか。すみません、チームです。この間沖縄に行ってきましたとき、ぜひ伝えてほしいと、本土の方に伝えてほしいということを言われましたので、やっぱりちょっとあんまりこういうところでお話しするのは得意ではないんですが、一応伝えさせていただきたいと思います。やはりたまたま私一人の中で朝みんな沖縄の方っていう場所だったんですけども、私皆さんに聞いたんですよ。そこで憲法9条についてどう思うんですか。我々本土のものはこの憲法9条のおかげでこの70年間平和だったなんて、論天気なことを言ってるんですけど、どう思いますかと言いましたところ、やっぱり予想通りこう非常に大きな反応がありまして、非常にこう今度の人はやっぱりこう分かってないと、特に安保があってなんで9条があると思うのか、安保と9条は絶対に共存できるものではないと。もしも今本土の人たちが真面目に会見9条の会見を阻止したいんだったら、反安保を言わなきゃ絶対に無理だ。そのことをぜひみんなに伝えてほしいというふうに言われました。ただその中で沖縄の方も分かってらっしゃって、ただ